あ、今撮影オンにしました。これ一応これリモコンで撮影できるんだ。これね。じゃあ改めてじゃあ乾杯。顔をすらないようにしないといけません。うん。うわーめっちゃ冷えてる。ああ、食べて。これ食べて。いただきます。今日北海道とかつけてます。いや、つけてない。つけてないからね。マイナス8度。マイナス8度。最低気温マイナス7度。超えてるんじゃん。こまめにひっくり返した方が美味しく焼けるらしい。あ、そうなんだ。